皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。先日6月の25日の日曜日なんですけれど、三島市民文化会館で私が入っている団体が塾と私学の情報交換会という勉強会を、しました。その時協力していただいた御殿場西高校さんのオープンスクールのお知らせをここでいたします。日時は第1回目が8月4日の金曜日、第2回目が翌日8月5日の土曜日、そして第3回目が9月2日の土曜日、このようになっています。午前の部と午後の部に分かれていて、午前の部が9時30分から12時、午後の部が13時30分から16時です。で、内容ですけれど、授業体験でコースの紹介、校内見学、個別相談、このようになっています。当日御殿場駅から無料の送迎バスの運行をするそうです。申し込みなんですけれど、御殿場西高校のホームページからイベントサイトにアクセスしてください。そして希望するイベントに情報を入力することで申し込みができます。今回は御殿場西高校さんのオープンスクールのお知らせをしました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。